歩いたかな。ふと振り返ると、首に金色に輝く星をつけた一匹の白い小さな犬がわしについてきておった。おいよ、どこから来たんだい？お前も一人か？雪も止みそうにないから、そこのもみの木の下で一緒に一休みでもするとしよう。わしが持っていたパンを分けてやり、クリスマスの物語やクリスマスソングを歌ってやったんだ。そう、それはクリスマスの夜だったからな。そして奇跡はその時起きた。目を疑うような出来事がわしの目の前で起こったのじゃった。
吹雪は止まず、風はどんどん冷たくなるばかり。あまりの寒さにわしと子犬は近くの古い小屋に駆け込んだんだよ。ろうそくの明かりの中でどれくらい時間が経ったかな。おじいさん、おじいさん。ねえ、おじいさんってば。なんと不思議なことに、その声の主は一緒にいた子犬だったんじゃ。その子犬がわしに喋りかけてきたんじゃ。ねえ、おじいさん。実は僕、魔法使いなんです。あなたは僕のような哀れな犬にもとても親切にしてくれました。本当にありがとう。だからお礼にあなたの願いを何でも叶えてあげましょう。Bother me anyway. It's funny how some distance makes everything seem small, and the fears that once controlled me can't get to me at all. Up here in the golden air, I finally can breathe. I know I left a life behind, but I'm too relieved to grieve. Let it go. Let it go, let it go. Turn my pockets on the door and here I stand. And you say, let it go, let it go. The cold never bothered me anyway. Let it go.そりゃあもう二度びっくりしたね。犬がしゃべるわ、魔法使いだわ、お礼にあなたの願いを何でも叶えてあげましょうって言っておった。わしはすぐ答えたよ。昔から犬が欲しかったんだよって。わしは君みたいな小さな犬の友達が欲しかったんだってね。子犬はしばらく黙っていたが、やがてこう言ったんだ。ねえ、おじいさん。決めたよ。僕はこの魔法の力を捨てておじいさんの友達になるよ。だってそれがおじいさんの願いだもの。そう言うと子犬は首から下げていた金色に光る星を外し、わしに寄り添ってきたんだ。夜が明けた。わしは小屋を出てまた歩き出したんだ。今度は一人じゃないぞ。わしの足元にぴったりとついてきたのは
魔法使いではない。そう、白く小さなわしの大切な大切な友達だ。わしが願ったのは何か高価なものでもなく、お金持ちになることでもなく、人間としてとても必要なこと。そう、相手を思いやる気持ち、友情だったり、身近にある幸せのぬくもりだったり、あの犬がそれをわしに与えてくれた。魔法の夜のお話じゃ。